こんばんは、ワイズです。クラフトピア実況プレイ始めていきたいと思います。いや、遠くでさ、これこれこれ、めっちゃブルブルいってんの。あ、上になんかあるね。え、あれ最初にいた場所かな、この島を作る前に。ん？ちょっと違うか？なんだろう、あそこ行ってみたいね。なんか飛ぶ手段手に入れたらいけない。これ移動できないかな？なんか方法ないの？まあ、いっか、とりあえず。なんだっけ？もう若干操作忘れかけている。アイテムをいろいろ作れるようになったんだよね。時代が進んで。で、何が作れるかの確認をしっかりしていなかったので、そこから進めていこうか。銅のインゴット、鉄のインゴット、銀のインゴットで、それぞれ銅とか鉄の、ピッケルとかを作れるようになりました。で、釣り竿を作れる。ほう。釣り竿楽しそうだな。普通に釣りできるのかな？餌なくてもいけるかな？餌もなんか必要？探したり。あとは片手松明。暗い時に使える明かりだね。で、あとバケツ、ドッグフード。ドッグフード。犬っぽい神へのお供え物。実装中ってことはまだ作っても意味ないのかな？で、ベル。一度捕まえた敵が懐いてくる。テイマーを目指すなら重要なアイテム。あー、じゃあそっか。仲間にした犬とかが、これでご飯食べる、みたいな感じ？売り値7000って結構高いね。結構ってか本当に高いね。あー、でも材料がきついのか。敵を材料にしてるみたいな。で、あとは、探知機。男女の存在を示す道しるべ、投票。高度に発達したダウジングテクノロジーの産物か。産物で、所有者が求めるものを指し示す。ほー、なんか好きなものを指し示させることできんのかな。銅のインゴット手に入れて、これは作ろう。探知機はちょっと欲しそうだ。なんか、いろいろ材料として欲しいものを探したりもできそうだもんね。で、作業台と帽子や銅の鍛冶や石の炉。ほほ、防具を作れたり、インゴット作れたりすると。鉱石よりインゴットの方が少しだけ価格が高いと。で、これにインゴットが必要なんだよね、銅のインゴット。なので、銅を集める前に、まず石の炉を作りましょう。ごめんね、説明長くて。石の炉を作ったので、じゃあ、ここに、どういう感じにしようかな。ちょっと丸っこくしたいんだけど、グリッドに沿って、炉はどっち向きだ？これでいいのかな？で、ほい。OK。なるほど。銅鉱石必要数1で所持数3だから、3個ぐらい作っちゃおうか。取得。あ、これ都度戻っちゃうのね。複数作りたい場合はトリガーで増やして、クラフト。OKOK。これで銅鉱石が3つ作れた。なるほど。で、銅鉱石を使って、で、ちょいちょいまだボタン慣れてないんだよね。探知機。これを作ります。石減ってきたな。石作ろう。お、探知機を作ろうっていう目標が出てたのね。気づいてなかった。で、取得。OK。で、探知機の使い方よ。X。装備中、探知機装備使用は達成。周辺に財宝の気配がする。視界に入ると面白いんだよな、これ。え？でもこのピンピン鳴ってるやつ？今単音だったピッっていう音がピッピーになったよね。ってことはこっちにあるってことか。ちょっと一回何か見つけるまで行ってみよう。あれかな？あの宝箱。
それっぽいよね。ほい。あ、取ったら音が、え？また別の音鳴ってるな。これ切りないな。で、この辺で壊そうかな。装備して、殴る。オッケー。でも殴っても特に中身とかないのか。あ、あったね。胡椒。おーおーおー。そういうのが手に入るなら、見かけるたびにどんどん壊しても、おー、塩と食用油。結構手に入るね。これキノコを取れる。おー、楽しい。こういう集めるだけで楽しいよね、こういうクラフト系って。お、違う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 。ピッケルにしてこう。あ、この武器でもダメなんだ。いくつ？星2の武器が必要。了解。で、牛さん、音が3回鳴ってるからもう近いってことだよね。この、うおー、なんかやばいのいる、やばいのいる。ちょっと待って、かわそう。あいつ上来れる、来れんのかい。ちょっと待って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 、危な。あ、これだね。開く。来てないよね。え、まだ鳴ってるな。これか？え、ちょっと待って、クマいて、無理だ。クマ上がってこないよな。で、とりあえずどう取ろう。オッケーオッケーオッケー。おい、おい。お、銅いっぱい取れた。で、レベルアップ。Y でスキル習得。あれ？ああ、別画面になっちゃったからか。いや、あれはちょっと無理よね。レベル1のクマか。ちょっとこづいてみる？いや、でもせっかくアイテム手に入れたから失うとかなったら怖いけど、どうしよう。で、これさ、話変わるけど持って帰れたりしないかね？この箱自体を。無理か。箱作りたいね。なんかいろいろ宝物とか収めておきたい。おおお、危ない。収めておきたいもんね。お、あ、そうか。石も減ってたから石も集めちゃおう。あ、あそこあるじゃん、宝箱。オッケーオッケー。銅を30個採掘するを達成。銅などを炉で溶かしてインゴットを20個作ろうがミッションに出てきたから、インゴット20個はやっちゃおうか。これもダメなやつだよね。多分レベル2必要なんだよね。オッケーオッケーオッケー。で、これを取り、これどう？どっち？あ、無理なやつ。オッケー、星2の武器を早く欲しいな。木の棒、微妙。インゴットだ、インゴット。インゴットを先に作りましょう。どのぐらい作ろうかな。でも、銅そのまま使うこともそんなにないだろうから、一旦20個ぐらいがっつり作っちゃおうかなと思います。あ、作ろうって、あれなんだ。作るのを指示しただけで達成になるんだね。で、銅の鍛冶屋を作ろう。銅の鍛冶屋。なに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 、なんか作っちゃった。あ、なんか弓矢作っちゃった。銅の鍛冶屋。あ、これか。あ、石と原木だけで作れるから、これはもう作れるね。作っちゃおう。じゃあ取得。で、銅の鍛冶屋を、じゃあどこに置こう。こんな感じでいいかな。スナップモードにして、これでいいか。OK。なんか浮いてる、浮いてる、めっちゃ浮いてるけど、まあ気にしない。銅の鍛冶屋で、おーおーおお、すごいすごい。あ、で、弓作ったからせっかくなら矢作っとくか。どんぐらい？矢10本ぐらい作っとく？木がなくなるね。これで OK。 で、木がなくなるので、あれを作ってもらってるうちに木を買ってこよう。ごめんね、ここ戻ってくるたびに笑っちゃうわ。弓矢の矢を取って、
で、銅のインゴトを取った。で、銅の鍛冶屋で銅の弓を作ろう。ああ、いきなり弓強いの作れるんだ。銅の弓。銅の弓。これか?そうだね。原木ちょうど切っといてよかった。原木と銅のインゴットで作れると。で、銅の弓を取得。OK。で、銅の弓装備したいな。どこのボタンだっけ?これで、ここに装備するんではないの?あ、矢をまた別で装備するのか。あー、なるほど。これで弓矢を撃てるようになったと。で、はははエイム。これでエイムして、ちょっとじゃあ羊?鳥の方がいいか。鳥を。ちょっと待って、羊危ないから。ほい。なるほど。え、でも、ダメージ1ってなってた?今。あ、木の矢は回収できるんだ。あ、なるほど。当たんなかったのね。ちょっとあいつかわすのうまいな。ちょっと待って、狙いむずい。ほい。あ、34、結構当たる。で、敵を倒した場合は矢がなくなったね、今。で、卵と鳥の羽を獲得。なるほど。オッケーオッケー。銅の鍛冶屋で銅の盾を作ろうが次の目標になっているので、ガンガン作っていこう。銅の盾。これか。原木と銅のインゴット両方足りてるけど、あ、作れるね。OK、取得で、これで銅の盾を手に入れたと。で、銅の盾を装備。いいね、いいね。で、次の目標。あ、銅の剣とか出るわけじゃないんだ。なるほど。で、スキルポイントを使用し、スキルを獲得する。Y でスキルツリーを開く。スキルツリー。あ、違う違う違う。あれ ?Y? あ、Y ってこっちの Y か。キーボードの Y か。失礼。これなんかね、コントローラーの対応がまだ完璧じゃないらしくて、表示上はなんか違ったけど、別のボタン何か押せばもしかしたら開いたのかもね。で、ほうほう、回避アクション。移動プラス B キーで、回避アクションができるようになる。回避アクション中は無敵となり、敵の攻撃を避けることができる。これは絶対必要だね。あれ?これ取っちゃおう。レベルアップ。OK。で、1個取ったことで下が開けるようになったと。ほうほうほう。マナの自然回復量をわずかに増加。しゃがんだときわずかな時間無敵。ジャンプしたときわずかな時間無敵。はあはあはあ、こういうのがいろいろあると。で、好きなように成長させていくことができる。ふんふん。なるほどね。で、ジャンル的にもいろいろあって、例えばヒールとか、そういう魔法も手に入ったりするんだ。あ、すごい、やりがいありそうだな。OK。じゃあ、ひとまず回避は手に入れたから、多分こうだよね。おー、いいね。あ、スタミナゲージ3分の1ぐらい消費する。でも連続で4回まで使うことができると。で、そんだけ使っちゃうと、スタミナゲージがなくなっちゃうと、今みたいに一瞬バテ状態になると。バテが1、2、3秒ぐらいバテるんだね。バテてる時の動き面白くない?バテ感がすごい出てるわ。さあ、次の目標、おお、次の目標をやっていこう。空島の神のしもべ、アヌビスに会う。斜め床を設置し、空島へ行く。あ、あれか。あれが空島。で、斜め床とかとやらを設置するだけで普通に階段登っていけるんだ。で、他が成長の石板をアヌビスに渡し、これはあった後だね。で、島路を歩いてダンジョンを見つけよう。ダンジョンのボスを倒そう。なるほど。この今出てるミッションの中だったら、ひとまずはアヌビスに会うが一番手順楽そうなので、そっから行ってみようか。あ、違う違う。キャンプファイヤーじゃなくて、作業台で足場作れる?洗濯機いいね。小麦畑。
あー、調理用鍋とか欲しいな。切り身マシン。あ、時代の祭壇の後に天意の祭壇とか。あー、新しい島開拓もできるんだ。ほー。遠くの島ほど難易度が高い。なるほど。だからこの島だけで終わるゲームじゃないんだね。他の島どんどん探していくのも目標なんだ。で、この辺か、足場って。木の床。木の斜め床。これか。石の床、石の斜め床。それぞれ石と原木で作ることができるから、斜め床を設置しって書いてあるから、石でも木でもどっちでもいいんだね。どうしよう。あの到達できる部分っぽいとこが木っぽく見えるよね、この四角んとこ。どうしよう、木で作ろうかな。いっぱい持ってるのはどっちなんだろう。素材の中の木が50で石が50。完全に一緒かい。じゃあもう少し素材集めよう。もう視界に入るたびちょっと笑っちゃう。鶏がなんかハマってる。見逃してあげよう。なんだっけ、石の床を作ればいいんだよね。石でも木でも。じゃあ木でいくか。今裸足だから冷たいよりあったかい方がいいでしょう。木の斜め床をクラフト。一個がどんぐらいでかいのかをまず見てみてから、この後どんぐらい作るかを決めよう。で、これを装備して、ああ、こうなるんだ。で、あの方向に行きたいからこうだよね。この辺かな？で、こうか。うん、いいんじゃない？ここで、これ。OK、OK、このぐらいのサイズね。じゃあ、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。30個ぐらい作っとくか。トリガーで増やして、30個。OK。なんで作ってる間近くにいなくていいのか、ちょっと不思議な状態になってるけど。さあ、どんぐらい？お、ちょうどできたとこだ。石の作業台じゃない。木の斜め床が30個出来上がったと。で、じゃあ、これで装備して。違うじゃないですか。なんとなくわかるでしょ、そこは。ちょっと待って。これ壊せんの？違う。フォートナイトみたいになってるから。ちょっと待って。装備を変えの、この辺を。あ、違う。上だって、上壊して、上。ちょっと待って。上だけ。あ、上だけいってるっぽい。結構頑丈なのね。なんか右側にライフって出てて、500分の340が残りライフなのか。1回で10しか減ないんだ。で、長押しで回収？あ、回収できたじゃん。だよね。ああいう事故あるよね、そりゃ。じゃあこれで、OK。作りの、これも回収したい。ちょっと操作に慣れてないけど、これで Y で回収。OK。あー、すっきりした。フォートナイトとかもあんまりやったことないからさ、こういうなんかリアル系の絵で建築ゲームっていうのをやったことがないんだよ。あー、ずれましたね。もう少し位置考えればよかったかな。まあ、いっか。で、作った個数的にはちょうどよかったね。
で、なんだこのコンベアは。コンベアにつなぎたいから、ちょっと別の平らな床とかも作ってこよう。これちなみにさ、落下ダメージあんのかな？やってみようか。ありますね。でも、よかった。あんな高さだから、落下ダメージあるなら死ぬかなって思ったけど。今、ライフがハートの4分の3減っただけで済んだ。意外とちっちゃいんだね、落下ダメージも。さあ、じゃあ、素材足りるかな？あ、まだあるね、いっぱい。木の床と木の壁。どうしようかな。両方作るか。まず床。床が一番必要だから、床は40個ぐらい作っとくか。さあ、じゃあ上に上がりまして、で、ここに、ちょっと平らな大地を作りたい。ので、これを装備しの、ここに設置。あー、気持ち悪い。これはダメだぞ。方向揃えたい派だぞ、俺は。あ、でもいいか。これを、縦横を交互にし、いやー、でも気持ち悪いな、やっぱり。一回回収 C の、で、ここに方向を合わせるのどうやんだ？こうか。これどっちがいいんだ？細かいこだわり。OK。こっちで合ってる。これで方向が合うはずだから、いいねいいね。それっぽい。からの、上に上がる階段を作って、あー、間違えました。これで、回収を。はい。で。今なんかもう回収のしようのない場所にもう間違えて作っちゃったけど、いいや、とりあえず。操作がね、まだ慣れてないんだよね。これを装備して、OK。これで、作る。これで、上のとこまで来たけれど、あ、これ外に落とされるのか、危な。ずっとループしてるもんだと思ってたわ。違う。だったら、ここで落とされないようにしちゃえばいいんじゃないかなって思ったけど、どうだろう？後で邪魔になるかな？いや、一回そうしちゃおう。あれ？作れない？作れませんね。あ、いけた。あー、でも作れないんだ、位置的に。なるほど。じゃあ、しょうがない。一回諦めまして。じゃ、この辺に、一回作ろう、足場を。よいしょ。で、こっから上に上がっていけばいいんだよね。なあ、もう怖い、高い。高いとこ苦手だからさ、結構。こういうのは、恐ろしい屋根。これで方向合ってるね。よし。足りる？数。いけるか。これでじゃあ、こっから斜面にして、ん？あ、これね。あ、ここ重なっちゃうから作れないんだ。どうしようかな。もう一個作るか。これで装備 C の。おい。アヌビス、いるじゃん、アヌビス。そうか、そうか。見た目で思い出したけど、エジプトの方の、なんか神様の、
犬の神様をアヌビスって言うんだっけ。なんかそんなのいたよね、確か。これで。OK。じゃあ登りましょう。ようやく到達。ベリーストロングアヌビス。え、戦わなきゃいけないわけじゃないよね。話してくれるんだよね。OKOK。とりあえず殴っちゃやばいってことね。お、何を望む？遊び方9、時代進化成長。空島の神の島辺アヌビスに会う。ステータスアップができるのか。ダンジョンで手に入る成長の石板を使用して能力値を上げることができます。なるほど。ライフとかマナとかスタミナとかその辺を上げることができると。で、あったから右上のはもういいんだよね。で、成長の石板をアヌビスに渡しっていうのは、ダンジョンに行って石板を見つけてきたらやれるミッション。ちょいちょい劣るな、この人。はい、では今回はこの辺りで終了したいと思います。いろいろね、炉を作れたりとか、鍛冶屋を作れたり、あとこの階段で空につながって、アヌビスに会うことができました。で、次回はダンジョンを探して、そこの奥にある石板を見つけてくるっていうのをやっていきたいと思いますが、ある程度何をやるゲームなのか分かってきたから、今後はできるタイミングで配信の方でやっていきたいかなとも思っていて、どのタイミングで配信と動画を切り替えるかはちょっと引き続き検討したいと思います。じゃあ今回はこのぐらいで、ありがとうございました。またよろしくお願いします。